昨日は鮮やかにまくった5番の佐藤航、まだ動いていきません。中段から9番の高木、あるいは後方から5番の佐藤航ですが、後ろ攻めから5番の佐藤、中段からも9番の高木が前に踏み込んでいきました。7番の小橋秀樹も動いております。ジャン前、9番の高木がまずは叩きました。9番の高木を抑えています。7番の小橋が現在3番手インコース絡んでいます。5番の佐藤航、後方7番手からかましていきそうだ。1番の萩原美沙は食い下がる直線コース。先行は9番の高木信勝、おっと今度は番手に行ったか5番の佐藤航、7番の小橋と絡んでおります。7番の小橋と5番の佐藤航、今度は1番の萩原も3番手絡んでいる。2コーナーからバック、2番手3番手混戦状態だ。内をついてくる2番の東口、バックから3コーナーカーブへと向かっていきますが、さあインまくりの格好で2番の東口、2番手インコース潜り込んでいきました。7番の小橋秀樹を今度は一発でさばいていく。さらに最内から3番の坂本、混戦だ直線コース。先頭9番の高木が持つか、一気に1番の萩原美沙が突っ込んできたか、あるいは2番の東口、さらに